皆さんこんにちは。モンスターハンターシリーズプロデューサーの辻元です。今回のスペシャルプログラムでは4月9日金曜日発売予定のモンスターハンターストーリーズ2破滅の翼の最新情報と、好評発売中のモンスターハンターライズのアップデート情報をお届けしたいと思っております。それではモンスターハンターストーリーズ2の最新情報をご紹介いたします。まずはこちらの映像をご覧ください。大穴の近くにいるモンスターはなぜか凶暴化しているんだ。大穴から発生した光によってモンスターがおかしくなっているとギルドは考えているようだ。光でモンスターが各地でも同じことが起きているらしく、ギルドではモンスターの強硬化と呼んでいるそうだ。各地でレウスがいなくなったことと大穴の出現が無関係だとは思えない。奴らはレウスを使ってよからぬことを企んでいるのかもな。この子は伝説のレウスと同じ力を持っている。破滅をもたらすほどの力を。あなたには守れない。いい加減にしろ。レウスのためならこの世界が滅んでもいいっていうのか。レウスを信じればレウスはおめえの心に応えてくれるんだ。いい力にも破滅の力にも導くのはおめえとレウスの絆だけなんだ。行こう、ヒョウガ。された真実を暴かなければこの世界は破滅に向かってしまう。村が危ない。行かさない。エルギガンテ、呼んだか相棒。ナビルーのお兄さん。本作では大穴から発生した光によって周囲のモンスターが凶暴化する、モンスターの凶硬化と呼ばれる現象が世界各地で起きています。各地からリオレウスがいなくなったことと、モンスターが凶暴化する大穴の光、そして破滅レウスの誕生、何かが起こりつつあるこの世界で主人公とレウスとの絆が試される時が訪れようとしています。そしてライダーのアユリアとそのオトモン氷河が前作から成長した姿で登場しました。彼女は一緒に冒険する共闘パートナーとして狩猟笛を使ってサポートしてくれるのでご期待ください。ではここから卵の入手についてと、オトモン同士の能力やスキルを受け継ぐ伝承の儀をご紹介いたします。フィールドにランダムで出現するモンスターの巣の最深部では卵を手に入れることができます。稀に出現するレアな巣からは珍しいモンスターの卵や
貴重な遺伝子を持った卵が見つかるかもしれません。卵を手に入れた後は厩舎で孵化させ、一緒に冒険に出かけましょう。伝承の儀はオトモンの絆遺伝子を伝承し、新たな力を目覚めさせる秘伝の儀式です。絆遺伝子を渡すオトモン、そして受け継ぐオトモンを選び、伝承する遺伝子を好きな配置に当てはめて、スキルや能力を目覚めさせ、自分だけのオトモンに育てていくことができるのです。絆遺伝子とはオトモンが持ちうる多種多様な遺伝子です。絆遺伝子は属性を表す色と三すくみを表す模様を持ち、縦、斜め、横のいずれかで一列揃えるとビンゴボーナスが発生し、さらにパワーアップします。今作では伝承したい遺伝子を好きな位置に当てはめたり、同じ種類の絆遺伝子を重ねることでパワーアップしたりしながら、オトモンを強化していくことができます。例えばヤン・クックの下級の絆遺伝子を伝承することで、普通に育てるだけではありえない下級が使えるウルクスス、イノバルト、ガムート、タマミツネ、ライゼクスの絆遺伝子を伝承し、モンスターハンタークロスの4大メインモンスターのスキルが使える青柱に育てることも可能です。パワー、スピード、テクニックのスキルが使える、さまざまな状況に対応できるオトモンや、火属性だけをひたすら強化したオトモンなど、自分が好きなモンスターを自分だけのオトモンに育てることができるのです。モンスターハンターストーリーズ2破滅の翼は2021年7月の9日金曜日に全世界同日発売を予定しています。パッケージ版、デジタル版ともに予約受付中です。予約に関する詳しい情報は公式サイトをご覧ください。モンスターハンターストーリーズ2破滅の翼の最新情報はいかがだったでしょうか。今後も新情報を公開していきますので、ぜひご期待ください。それではここからは好評発売中のモンスターハンターライズのタイトルアップデート情報をお送りいたします。まずはこちらの映像をご覧ください。ご覧いただいた通り、無料タイトルアップデートモンスターハンターライズバージョン3の配信日は2021年5月27日木曜日となります。
この後はバージョン3のアップデート内容をご紹介していきますので、どうぞ最後までご覧ください。それではディレクターの一ノ瀬からご説明させていただきます。皆様こんにちは、ディレクターの一ノ瀬です。おかげさまで世界中で多くの方に楽しんでいただいております。本当にありがとうございます。バージョン3でもさらに皆様に楽しんでいただけるよう、モンスターをはじめいくつかの要素を追加しましたので、ご紹介させていただきます。モンスターハンターダブルクロスで初登場したメインモンスターバルファルクの変異体、駆式核溶のバルファルクが登場します。天水竜と呼ばれ、翼の形状を変化させることで空を自在に飛び回ります。遥か航空すらも行動域にするという謎に満ちた固有種です。新たな形態変化や攻撃モーションも追加していますので、お楽しみ。新たな虫モンスターとして虫ジンオウガを追加しました。通常の個体とは違い、全身に金色の雷光をまとっているのが特徴です。百竜夜行クエストのほか、通常クエストでの狩猟も用意しています。我は狂氷、物語の続きを描く新たなエンディングが追加になります。風神と雷神、2体の竜が相まみえるとき、ハンターが対峙するものは今こそ放着戦。今日の放送ではこの先はご紹介できませんが、ぜひバージョン3での追加のクエストをプレイして確かめてみてください。その他アップデートの概要はこちらになります。タイトルアップデートと同日に配信される新しいダウンロードコンテンツをご紹介します。よもぎ出陣、うさ団子にしてやろうか。いい子いい子、お供との絆が僕の力。狩猟生活を楽しく彩るダウンロードコンテンツを用意しておりますので、詳しくは公式サイトや SNS をチェックしてみてください。無料タイトルアップデートバージョン3とダウンロードコンテンツのご紹介は以上となります。ここからは今後予定しているアップデートのロードマップをご説明したいと思います。バージョン3以降もイベントクエストやダウンロードコンテンツなど定期的なアップデートを予定しております。6月からスタートするカプコンコラボ第1弾として、モンスターハンターストーリーズ2に登場する
謎の音アイルー月野になりきれるアイルー重ね着装備を配信いたします。6月中旬に配信予定のイベントクエストをクリアすればどなたでも入手可能ですので、ぜひ手に入れてみてください。以降もアップデートでカプコンのキャラクターになりきれるコラボ重ね着装備を配信予定です。どんなキャラクターが登場するのか楽しみにお待ちください。イベントクエストの配信日程やアップデート情報は引き続き発信していきますので、今後の情報をお待ちください。それでは今後ともモンスターハンターライズをお楽しみに。モンスターハンターストーリーズ2はモンスターハンターライズのセーブデータがあると、モンスターハンターライズのハンターが装備している防具が主人公の重ね着カムラの装いとして手に入ります。またモンスターハンターライズはモンスターハンターストーリーズ2のセーブデータがあると、モンスターハンターストーリーズ2の初期装備であるライダー装備の重ね着装備が手に入ります。2つのモンスターハンターの世界をクロスオーバーさせた重ね着をどうぞお楽しみに。改めまして、モンスターハンターストーリーズ2破滅の翼の発売日は2021年7月の9日金曜日。好評発売中のモンスターハンターライズは5月の27日木曜日にバージョン3へのアップデートを予定しております。皆さんぜひ両タイトルお楽しみください。